あ
건 받는 중에 그냥 대답이 있어요. 그거 하면 되겠지.ゴリラじゃない？ゴリラだよ。ゴリラ。さっきのゴリラ。さっきのあれで。さっきのゴリラじゃない？ゴリラだよ。ゴリラ。さっきのゴリラ。さっきのあれで。見て。こっちの方がでかい。今11、16。はい。めいちゃん見える？